がうまい。スイカ1個って1000円ぐらい儲かったね。そんな儲かるからな。いや、来たらもう。よろしよろしければ発見ボタンを押してください。よろしければ発見ボタンを押してください。発見中です。ペンとお金をお取りください。お箸左手の方にございます。どうぞ。